はい、皆さんこんにちは。では今日は、題目の3番に入っていきましょう。今やってるのがね、こう夏でちょっと結構暑いんですけど、まあ、受験生の皆さん結構ね、自宅で勉強できなかったらね、図書館に行ったりとか、それから塾に行ったりとか、なんかその家に出る時にね、こう蒸し暑かったりね、日差しが強いと結構嫌だなと思うこともあるかもしれないんですけど、まあね、この夏がやっぱ勝負だと思うので、まあね、今こう夏に見てない人もね、やっぱ今からしっかり頑張ってほしいなっていうふうに思っています。何言ってるか分かんないけどまあいいや、大問3番じゃあやっていきましょう。で、今日は、まあ、タイトルとしては座標の媒介変数表示と、これをやっていきたいと思います。じゃあまず問題文をね、一緒に見ながら、どういうね、問題の設定になってるのかっていうのを確認していきましょう。まず問題文、座標平面上で C1、C2、C3 をそれぞれ中心が00、30、50、そして半径が2、1、1である円周とすると。で、これを書き表すと、まず C1 の方が中心が0で半径が2で、 C2 の方が中心が30で半径が1、そして C3 が中心が50でそして半径が1で、 C1 と C2 はここの点20で接してますし、それから C2 と C3 もこれね、ちょうど40で接してるっていうことが、まあ、このね、書いてみると分かると思います。はい。で、この問題文中、その次ね、ここがまあポイントなんですけど、まあ、点 P は点20を出発点として円周 C1 上を反時計回りに等速で 2A 秒で一周するっていうふうに書いてあります。なので、点 P っていうのは最初20、ちょうどね、ここの C1 と C2 が接しているところから始まって、そして反時計回りに P っていうのは回っていきますよ。で、これは 2A 秒で一周する、 C1 の方を一周するって書いてあります。ちなみに 2A 秒後っていうのも、これはね、同じようにこう一周するんでしょうね。2A 秒で一周するから、まあ 2A 秒で、まあ 3A 秒、 4A 秒ぐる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  P が回っていきますと。次に、点 Q は点40を出発点として、まず円周 C2 上半時計回りに等速で A 秒で一周しって書いてある。だからこれは40、ちょうど C2 と C3 が接している、ここから始まって、ここも同じように半時計回りに Q はA 秒で C2 を一周する、まずね。そしてその次、続いて円周 C3 上を時計回りに等速で A 秒で一周する。で、こう Q は C2 を反時計回りにくるっと回ったら、次は C3 上を時計回りにくるっと回っていきますよと。だ、こういうなんかね、この無限を描くような、こういうね、動き方を Q はしますよね。まあ、ここも別に何秒後までって決まってないんで、まあ、A 秒で一周して A 秒で一周して、その次はさらにまた A 秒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 で一周しますと書いてあります。で、点 P と Q が同時に出発するとき、線分 PQ の長さを、長さの最大値と最小値を求めなさい、ただし A は正の定数ですよと、こういう問題設定になっています。いいでしょうか。うん。じゃあそしたら、P と Q がね、なんかちょっとね、こう A 秒でこう一周して A 秒で一周して、こっちは 2A 秒で一周してるんで、なんか周期がありそうですよね。なので、まず周期をちょっとがあるんじゃないかなと思って、まずは、その P と Q の動きをね、ちょっと書き出してみましょう。で、ちょっと右に移ってもらって、まず0秒、0秒の時っていうのは P と Q は問題文に与えられた通り、まあ、ここから P はこっちから始まる、ここから始まって、 Q はこっちから始まってますよと。20とそれから40からスタートして、今からこういうふうに回っていきますと。で、次、2分の A 秒を取った時、QP っていうのは2A 秒で一周するので、2分の A 秒の時はちょうどこのね、02か02のところに P はいて、それから Q っていうのは半分 C2 の方を半分回ってます。うん。で、さらに2分の A 秒を取った A 秒の時っていうのは、 P っていうのは C1 を半分回って、 Q っていうのはもう C2 を一周して、次 C3 に入ろうとしてます。まあ、こう回ってて、これもこう回ってて、今度 Q はこっちですね、時計回りに回ります。で、さらに2分の A 秒経って、2分の 3A 秒の時っていうのは、 P はここ、4分の3回ってきて、で、 Q っていうのはC3 を半分だけ回ってます。で、さらに戻ろうとしてる。で、さらに2分の A 秒経った時っていうのは、 P っていうのはここに戻ってきて、 Q っていうのもここに戻ってくる。だから、もうさら最初のね、この状況0秒の時と同じになるので、まあ、これはね、ここと一緒と。うん。まあ、ここもいいかな。はい。
ということで、まあ、なんかねやっぱり周期があったと。なのでこの P と Q の動きっていうのは2A 秒の周期があるっていうのが分かりました。なので、これから、最大 P と Q のね最大値をかん、P と Q の長さの最大値をかん最大最小を考えるにあたって、周期が 2A 秒なので P と Q の長さの最大値と長さの最大値と最小値は、長さの最大値最小値は、0秒から 2A 秒で 2A秒の間で考えればよいと。うん、でまあ実際の入試問題大問1番以外はね早稲田の教育学部全部記述なので、まあ、このねグラフはまあ別に書かなくてもいいと思うんですけど、まあ、周期がね 2A だから、あここ、え秒が抜けてるP と Q のね最大値最小値を考えるのは0から2A 秒で、まあ、周期が 2A だからこの間で考えればいいぐらいは書いておいた方がいいと思います。 2A 秒で考えればいいとね、これは書いておいた方がいいと思います。で今から議論するのは0秒か2A 秒だけとの間だけで、じゃあ今からじゃあちょっともう一回左に戻ってもらって、じゃあどういうふうにねじゃあ考えていけばいいのかなと。うん、そうするとまあ最大最小、しかも長さのね最大最小ってきたと。そしたらば、まあ、考えなきゃいけないのは、考え方としては最大最小ね、長さの最大最小ってことは、これは P と PQ のね長さをなんか式で表して、表そうっていうふうにまあ考えると。でまあ微分したりね、もしかしたら微分しないで平方完成でいいかもしれないんですけど、まあ、P と Q の長さをまあなんか式でね表すんじゃないかなと。でじゃあ式で表すためには、ね、どうしなきゃいけないかっていうと、 P と Q をねこう媒介変数で置かなきゃいけないなと。PQ をこれ媒介変数で置いて、なんかその動きをね式で表していかなきゃいけないんだろうなっていうような考え方になります。考えになりますよね、媒介変数だなと。まあ、PQ というか P と Q だね、 P と Q を媒介変数表示で、さらにまあちょっとここで言っとくと、 P と Q はね円上動くので、円上動くってことは変数をね、まあ、変数をその角度ね、角度を取ってあげて、まあ、角度アルファとして、まあ、三角関数で表すと。ね、変数を角度アルファとして三角関数で表すんだろうなと。でここでちょっと考えてほしいんですけど、今ねこの P と Q を媒介変数で表しますと、うんうん、それから変数を角度アルファとして三角関数で表す、うんうん、ここはいいんですけど、ただここでちょっと見てほしいんですけど、これ、ね、今から角度を、ね、変数として取った時に、まあ、P の方はいいんですよ、 2A 秒で角度が一定でねこうずっと増えていくからいいんですけど、 Q の方を見てほしいんですけど、これ A 秒でね角度がバーバーって増えていく、まあ、それはいいんですけど、この後 A 秒後に A 秒経った時に Q っていうのは C2 じゃなくて C3 に移りますよね。うん、っていうことはここで Q の変数表示が媒介変数で表示した時にこう式が変わりますね、うん、っていうのが分かると思います。だからここでね C2 と C3 を Q が動くので、っていうことはね三角関数で表すにしても、これは Q の場所によって、つまり Q の存在する円が0秒から A 秒と、それからさらに
A 秒から 2A 秒で変化してると。でここまで考えとしてはたどり着くっていうことです。っていうことは結局これは A からあ、ごめん間違えた、0から A 秒、それから A から 2A 秒で倍分けしなきゃいけないんだなと。倍分けして PQ の長さを今から調べていかなきゃいけないんだなっていうのが分かると思いますね。結構ね、回答とか見るとまあすぐにね倍分けしてるんですけど、まあ、考え方としてはね、こういうふうに倍解変数、まずはね長さを式で表そう、そしたらまあ倍解変数だなと。で円の中を動い、円のね円上を動いてるから、そしたら変数はね角度で三角関数だろうなと。で考えてみると円がねこう動いてるわけですよ、変わっちゃうと。そしたらそこで倍解のねこの変数表示変わっちゃうから、じゃあ倍分けだなと、まあこういうような考え方になるわけですよ。で、倍分けと。はい、いいでしょうかここまで。でまあこれは別に答案には書かなくていいんですけど、まあ、答案にはね3も最初から、まあ、0秒から A 秒、 A 秒から2秒で倍分けしましたと、まあ、そういうふうに書いていけばいいわけです。でちょっとそうですね、この後まあ実際に計算に入っていくんですけど、じゃちょっと一旦ここで授業を一旦止めて、次の動画で実際の計算問題やっていきましょう。はい、じゃあ以上です。ありがとうございました。